5年ちょっとですけどね、入門して付き人やってる頃はもう高田伸彦とやれる選手になれるとは思ってませんでしたから、うん、そういう意味では感激は大きいですけどね、まあ、ここまで来た以上は、前田も言いましたけど、踏み台にして自分の道を行くだけと、そういうことです。WWE インターナショナルとしても最後の試合になったわけなんですけども、それのメインで取りで高田さんとやるというのはまた高田さんとしても特別考え深いものがあるのかな。そうですね、もちろんもうやっぱり自分を育ててくれた団体の最後の試合に出れたっていう、出れるっていうことはね、重要なことですからね、自分にとっても、はい。UWE インターナショナルとしてはラストマッチになっちゃったわけなんですけども、それについてどうですか今の。いまいちピンとこないですよね。自分ではただ単に高田伸彦選手に挑むっていう形で今日は考えているので、やっぱりどうしても、ね、マスコミの報道があるんでね、そういう外からの声で考えさせられますけどね、なるべく自分ではそういうことはあんま考えないようにはしてるんですけど、本当に今話せる範囲で構わないんですけども、はい、高田さんの要は来年以降っていうのはどういう形を進んだからもう来年以降はやっぱり今日の試合でだいぶ変わると思うんですよね。今日の試合の結果内容も含めて、だから今はねもうそういうことはあまり言えないですよね。こうしたいああしたいっていうのはありますけど、高田伸彦に対してきっちりと高田さんの自分の全部を出して試合をするっていうのが大事になってる。そうですね、はい、今日はもうピシッと締めをつけて来年からはまた違うっていうか新しい高山を出すということでいきますんで、はい。そうですね、上背もあるし懐多分深いと思うんで、体重もありますしね、15キロぐらい俺より重いのかな、15キロ20キロが違うのかな。で真っ向からいくとね、非常に危険な場面というのは多くなってくるからね、うまくずるくいきたいと思ってますよ。最近の高山選手の試合はご覧になりましたか。この前のは見てないけど、はい、その前と前は見てるかな。以前に比べてどうでしょうか、検証ポイントが。そうだね、慌てなくなったね、こう大きいんだから慌てる必要ないと思ってたんだけども、それがこうどっしりきて、的確な時、もういいタイミングの時に膝を打っていくっていう、こう自分の距離っていうのかな、そういうものが出来上がってきたんじゃないかなと。若手同士の試合の時は特に膝蹴りが有効でかなり皆さんから頼むことがあったり、そうね、膝蹴りには気をつけたいね。で身長差があるから上げた足が顎に来るからね、顎とかこめかみに来るから、その身長差の分こう避けたつもりが入ってるっていうのはね、多分みんなそういう思いしてると思うんで、だから接近あんまりしない方がいいかなと思ってますよ。高田さんとしては受けて立つというよりも一つの勝負として捉えられる。そんな受けて立つなんて余裕はないね、こっちから行かないとやられますよ。でも高田さんの方から今日はガンガン行くような感じの、そうじゃなきゃやられるね、まあでも、うまくずるくいきますよ、これよりメインイベント UWF インターナショナル最終戦を行います。アウトより高山義弘選手の入場です。
ターナショナル最終戦シングルベルト60分一本勝負を行います。アウトが255パウンド高山義弘、赤コーナー230パウンド高田信彦、ぜひ並んでおります。
わっさん、いただきます。おいで、そらそらYeah!
3、4、5、5、赤マイナス2点、10分経過、10分経過、1点、赤マイナス1点、
手みんな、リング上がって、チャンス全員。
どこのリングに上がるかまだ分かって決まってないんですけども、今度は元気で試合するときまた応援してください。よろしくお願いします。佐野雄飛、僕はもうこの UWF で骨を埋めるつもりで来ましたが、これから僕もまだまだやりたいことがあるので、何が何でも自分の戦う場所を見つけて、これからもいろんな相手と戦っていきたいと思っています。またその時は応援よろしくお願いします。上山、今日はどうもありがとうございました。自分は、高田さんに一生ついていきます。今日はどうもありがとうございました。熱い、とにかく今まで以上に練習して頑張ります。今後高田さんについて頑張ります。今日はどうもありがとうございました。あとずっと選手と一緒にですね、過ごしてきたレフェリーの和田さんです。今日はどうもありがとうございました。僕は立場は違うんですけど、こんな強くて熱く戦う選手のレフェリーができたことを僕は一生誇りに思っています。どうもありがとうございました。大井翔平君、ビリー・ショット、 I would like to tell each and every one of you that out of the years I've competed here in Japan with the UWF International, I love each and every one of you. Jim Fong, I would just like to say, if anything,this was the greatest experience of my whole life, to come to Japan and compete in front of each and every one of you. You are indeed the best crowd to wrestle in front of. Thank you. Thank you. 本当にありがとうございました。これからは UWF の U というのは文字でもありません、言葉でもありません。選手や皆さんの心に永遠に引き継げます。本当にどうもありがとうございました。
このままじゃ絶対に終わらないし終わるわけがないんでね、きっと、皆さんが、来たなと思うようなことが起きると思います。それは僕は、そのまだまだっていうのはもう細々とっていう気はさらさらないんで、やっぱり夢を普通の選手じゃ見せられない、やっぱり夢をね与えられてこの世界に入ったわけですから、普通の選手に見せられない夢を見てもらうのが僕の宿命だと思ってますんで、それは俺がこれからやっていく以上はそういうものを求めて、そういうものが形としてね出てくるように同時進行で、また興行はもう終わりました、あともそのいろいろな手続き、さっきも言いましたけど手続きありますんで作業に入りますけども、それ同時進行でやらなければ落ち着かないんでね、もう僕は4月で35ですから、何かの形でね、まだ白紙ですけれども、皆さんの前にいい状態でリングの上に立てるようなものを追っかけて出したから、動き出したいと思います。